はい、というわけで皆さんどうも、新年快乱、ハッピーニューイヤー、ハッピーチャイニーズニューイヤーということで、今日はですね、中国の旧正月最後の日、ユエンシャオジエ、2月の6日ですかね、2月の6日、中国旧正月最終日なんですけど、なんか数年ぶりにね、数年ぶりにこの繁盛ででかいなんか花火大会が今からあるってことで、ね、ちょっと来てみたんですけど、会場の方にもうすごい人数です。やばいですねこれ、人が半端じゃなくて、もう車がね、なんか通行止されてますね。なんか人数制限をするのか、なんかもう交通整備がすごくてね、自転車も乗れない感じですね。すごい人数です、見てください、このもうすでにこの人数です。やばいですね、とんでもない人です。なんか中央社的背面。やばい人ですね。もうあと30分ぐらいで始まるらしいんですけど、とんでもない人です。なんか見れるんですかねこれ、見れるのか何だかよくわかんないですけど、もう人が半端じゃないです。やばいですね、もうなんか制限されてますねすげえ人の数です、すげえ人の数、これやばいね、これもう多分何十万人ぐらい来てんじゃないこれどんどん人増えてますからね。やばいです、もうすでにこの人ですよ、すでにこの人数です。四方八方もう人ですね、これ半端じゃない感じです。この位置から見れるんですかねこれ、わかんないですけど、おそらく多分あっち側ですかね、あっちの橋の方から見れるらしいんで、あと30分ぐらいですかね。ちょっと待ってみますか。やばいっすねこれ、ちょっと人数がやばいっすわこれこれとんでもない人数じゃん、もう100万人ぐらいいいんじゃないのこれ。まあなんか多分あっちの方からもうあと20分ぐらいですかね、あと20分ぐらいで7時になるんで見れると思いますけど、すごいですね、もう四方八方人だらけです。帰りが怖いね、帰り人の波で帰れなくなったら怖いですね、それが怖いねすごい、とにかくとんでもない人です、やばいですね。果たしてこれ見れるのかね、こんなで、あの先はもう行けないだろうね、あの先、あっちがなんかベストポジションらしいですけど、多分もうこの時間だともう行けないでしょうね。すごいなこれ、どんな花火が見れるのか。全然始まんないですね、7時10分ですから、今7時過ぎたんですけどまだ始まんないっす。でもね、子供を抱きかかえる親御さんが多くてね子供を肩車してる人が多くて、こんな感じでもうみんな子供を、ね、抱きかかえてね、子供の頭でちょっと見えないっていう、みんな子供を肩車するお父さんお母さんが増え始めてる。ここから見えるのかね、どうかわかんないですけど、あと5分ぐらいですかね。
ついに始まりました。始まったけど、おお、始まりました。ちっちゃいっつってみんな文句言ってます花火がちっちゃくて見えないっつってみんな文句言ってますあと煙で花火が隠れてますね。上面で看不见了呀。みんな見えないっつってすごい文句言ってます。旁边那边可以。哦，对对对，他们那边也。所以以后每天晚上要跑一风向台。你能看到吗，可乐？確かにちょっとこの位置からだとちょっと見づらいかもしれないですね。ちょっとあと煙、花火の煙でちょっと見えないっていう。花火が上がった後のその煙に隠れて見えないっていうね。ちょっと二次災害が起きてます。没事，你站上面啊。威哥，要不要咱站一站？看得到，他看得到。下面的可以看得到。我呀，みんなから大ブーイングが起きてますよ。繁盛市民から大ブーイングが起きてます。爸爸，醒来，爸爸。你还不如打开直播看，对，打开直播可能还看得更好一点。对，看直播的那个。啊，確かに、まあ綺麗っちゃ綺麗ですけど、確かにこれちょっと半分ぐらい煙で見えなくなってますね。那没什么。惜しいことに。它是下面的那个。半分。なんかもうちょっと火災みたいになってますよね。森林火災みたいなね、山林火災みたいになってます。对，被晕倒。回家了。なんかもう見えないから帰り始めてます。しかも花火がよく見えないっつってみんなね、何人かの人帰り始めました。まさかのこれもう事故みたいになってますよ。你怎么了？
全然見えないっていうね。まさかの花火大会ね、10年ぶりぐらいの花火大会で、ね、全く花火見れずっていうね。大ブーイングですよこれ。繁盛市民大ブーイングです。まさかの大ブーイング起きてます。前代未聞の大ブーイングが起きてます。すごいですね。という感じでね、この何年ぶりかの甲州の花火大会ですが、結局もう場所取りが悪かったのか分からないですけど、このほとんど黒煙で煙で何も見えないっていうね、失敗に終わりました。視聴者の皆さん大変申し訳ありませんでした。ちょっとね、綺麗な花火撮ろうかと思ったんですけど、多分向こう側ですかね、あっち側の反対側の方が見れたんじゃないですか。音しか聞こえないっていうね、まさかの大失敗に終わりました。皆さん大変すいませんでした。というわけで今年の花火大会終わりました。では皆さんご視聴ありがとうございました。すいません。ほとんど見れなかったですね。ほとんど黒煙で見れずっていう。もう帰りますか。じゃあもうこの人混みが半端じゃないんでね、イテウォンの共倒れとかね、イテウォンのあの大事故みたいになる前に帰りますか。多分これもう100万人ぐらいいると思うんでね、早々に帰りましょう。というわけで中国の旧正月最終日、ユエンシャオジエでした。ありがとうございました。いやー残念でしたね。なんかちょっと残念な結果でしたけどね。